丈夫だぞ、フラベベ。絶対に代わりを見つけてやるから。やった。フラベベは花に惹かれ、フラエッテは花を育て、フラージェスは花園を守ることに一生を捧げると言われているわ。次回ポケットモンスター、フラベベの白い花。